はい、ということで皆さんこんばんは、ショータイムです。今回はですね、ほんと先ほど終わったばかりの ACL2 第2戦グループステージですね、サンフレッチェ広島対東邦との試合について、試合後感想の方を喋っていきたいと思います。いや、ほんと先ほど終わったばかりということでね、この動画明日の夜上げるかちょっと迷ったんですけど、まあ、かなり、いい試合でしたので、まあ、皆さんと共有したいなというところもありますし、まあ、ほんとね、遠い、海外の国でやった形にはなりますけど、まあ、サンフレサポの方もかなりね、行っていたということで、まあ、お疲れ様という意味も込めて、急遽動画を撮らせていただいております。このショータイムはですね、普段広島の情報を発信しておりますが、ここから優勝争い、残留争いを向けてというところで各チームの分析であったり、まあ、冬には移籍情報であったりと、様々な、ね、J リーグを盛り上げていく形でやっておりますので、ぜひぜひチャンネル登録、高評価で応援の方よろしくお願いいたします。そんな感じで早速振り返っていきましょう。はい、ということでですね、早速、本日行われました、サンフレッチェ広島対東邦との試合について振り返っていきたいと思います。まあ、この ACL2 っていうのはですね、今年から始まった、新たな試みということもあります。まあ、第1戦というところは僕もね、友達が所属します、フィリピンのカヤ FC いろいろというクラブで、まあ、ホームで対戦し、見事3対0で勝利を収めました。まあ、第2戦というところは、アウェイの地で、この東邦と戦う形になりましたので、まあ、このね、広島にとってもアジアの戦いというのはね、久しぶりの形になると思いますし、まあ、現在所属している選手でも、この日本以外で戦う、アジアの戦いっていうのをね、初めて経験する方も多いのかなと思いますので、まあ、いろんな方にとって、ためになる大会なのかなと思いますし、まあ、せっかくね、出たからには、初代 ACL2 チャンピオンとして輝ければいいのかなと思っておりますので、まあ、第2戦、どのような形になるのかという一戦でした。まあ、メンバーというところはですね、この試合、まあ、おそらく直接行くのかな、ジブリ渡瀬に直接行くのかなということも考えまして、かなり、スタメンの選手も今回は、海外に一緒に飛び立っております。まあ、そんな感じで、スタメンはですね、ごそり変えてきました。ゴールキーパーが田中雄大選手、右から新井選手、細谷選手、井岡選手、右に、小清水選手、左に七選手、で、2ボランチが、松本選手と中島選手。で、2シャドウが三田選手と柏選手になって、ワントップ、ピエロ・ソテル選手的な形の、11人ね、スタートしました。まあね、ターンオーバーとはいえ、落とせない一戦にもなりますし、まあ、ここでね、ACL で、もしね、負けてしまうようなことがあれば、まあ、週末の岩田戦にいい弾みがつかないというね、形になっておりますので、なんとしても、勝利が必須の、この第2戦だったのかなと思っております。また、第3戦というところはですね、シドニー FC ということで、元ブラジル代表のドーグラス・コスタ選手がいたりということで、まあ、このグループの中では、首位突破をかけた一戦ということになる中で、この第2戦、どうやってやっていくのかっていうのは、非常に、僕としても興味深い試合になりました。立ち上がりからですね、広島が攻めていく展開なのかなというところありましたが、開始7分、右からのコーナーキックに、ダニエル選手のヘディングということで、見事、東邦が先制点を取りました。いやね、リーグ戦ともども、広島は開始早々から、先制点を取るというイメージが強かった中で、まあ、久しぶりに先制点をやられたのかなということになりますし、まあ、こういう一発の重みがあるのがアジアの戦いなのかなというのを改めて感じさせられた一発となりました。まあ、そこからですね、なかなか広島としても、ボールは持つんですが、最後のフィニッシュのところでうまくいかないということもあり、まあ、それでね、ちょっと、ストレスが溜まったピエロ選手がイエローカードをもらうなど、まあ、前半の前半はなかなかいい形とは言えない、まあ、雰囲気も含めてですけど、広島ペースではなかったのかなと思いました。まあ、ですが、その、ね、もやもやした、雰囲気を払拭したのは、ボランチ、ここで一発やってやるという松本ひら選手でしたね。40分、新井選手からパスを受けて右足一閃。本当に素晴らしいシュートが左のネットに突き刺さり、同点ゴールです。いやー、素晴らしかったですね、これは。本当に素晴らしかったですし、まあ、松本選手の持ち味もある中で、まあ、こういう、もやもやした中の展開の中で、一発ぶち込んでくれた。これはね、本当に、まあ、結果的には、最後荒木選手が決めましたけど、まあ、こういうもやもやした状況の中で松本選手が一発を決めてくれたっていうのは、まあ、前半のうちに、いい形で折り返せたのかなと思いますし、まあ、松本選手としても本当に、いいアピールになったんじゃないのかなと思っております。めちゃめちゃナイスゴールでしたね。はい。まあ、そんな感じで、
前半終えるのかなというところありましたが、わずか1分後です。七選手がアシスト、最後は決めたのは中島選手ということで。まあ、ちょっとね、中島選手、このプレーの前に、まあ、頭をね、地面に強打してしまうことがあって、まあ、そのまま、この得点を決めた、ワンプレイ、ツープレイ後ぐらいに、まあ、脳震盪という形で交代はしてしまいました。まあ、ここはね、ちょっと怪我の状況は気になりますし、脳震盪、まあね、ちょっと情報によりますと、ちょっとというか、ところどころ、まあ、記憶がないみたいな情報も入っておりますので、まあ、そういうことを考えると、ちょっと週末の岩田戦は厳しくなってきてしまうのかなというのはありますね。まあ、せっかく代表帰りなだけに、そして得点を決めただけに、週末の岩田戦も、まあ、期待はしたかったですけど、まあ、大事を取ってということになるのかなと思っております。でも、すぐさまの逆転ゴールということで、めちゃめちゃナイスゴールでしたね。ということで、見事前半というところで逆転をして折り返す形となりました。もう、後半、立ち上がりですね。ピエロ選手がイエローカードもらっていたということもあり、ドーグラス選手を入れていきました。でね、広島追加点を狙っていこうという開始した後半でしたけど、もうワンプレー目ですね。左足のロングボール1本で細谷選手がちぎられてしまい、最後はノア選手、ノア・バッフォー選手というのが同点ゴールを決めました。いやー、まあね、細谷選手も本職ではないセンターバックではありますけど、まあ、これがアジアの強さ、一発があるんだなというのは改めて感じましたし、まあ、細谷選手としては、ああいうプレーだけはね、開始早々特に、気をつけなければならない。まあ、やってはいけない、入れ替わりだったのかなと思いますね。まあでもこれがね、ほんとアジアなんだなと、久しぶりに感じましたね。ということで追いつかれてしまいました。まあ、広島もね、次節シドニー FC 戦が控えてるだけに、柏選手に変えて加藤選手、ヨハ選手に変えて中野選手、で、小清水選手に変えて荒木選手であったり、まあ、マルコ選手も入ってきたりと、まあ、活動という意味も込めて主力勢を続々と投入してきました。まあ、結果的にね、試合を決めたのは先ほども言った通り、後半95分ですね、90分プラス5分、右の荒井選手のクロスから荒木選手、やばいダルヘディングでした。いやー、素晴らしかったっすね。いやー、まあ、荒木選手、ここで出すのかっていうのはね、ちょっと僕としても交代策として、ありなのかな。いやー、週末もあるしなっていうのは考えていましたけど、まあ、スキッペ采配ズバリということで、荒井選手残しのクロス上げて、荒木選手が打点の高いヘディングで見事決勝弾を取りました。そうですね、まあ、今言った通り荒木選手であったり、中野選手、まあ、前半から出た松本選手含めて、まあ、疲労がある中で、まあ、入れざるを得ない状況になってしまったっていうのは仕方ない部分だとありますが、まあ、ここはね、2対2で終わるんではなくて、しっかりと勝ち点差をもぎ取れたっていうのは、次節につながる、リーグ戦にもつながりますし、まあ、第3節のシドニー FC 戦にもつながる大きな大きな勝利になったんではないでしょうか。まあ、試合後はね、本当に ACL ならではというか、サポーターの人含めて抱き合っていましたし、まあ、あれを見てもですね、X のでもちょくちょく見てましたけど、本当にたくさんのサポーターが、もうこの香港の地に、足を運んで、行ったということで、僕もね、行きたかったんですけど、まあ、さすがに、ね、仕事もあるということで行けなかったんですけど、本当にたくさんのサポーターのおかげで、まあ、この勝利を掴んだと言っても過言ではない、大きな勝利になったんじゃないのかなと思います。まあ、今日のね、昼頃に発表された日本代表の方では、大橋選手が日本代表初選出ということで、なりましたし、それとね、同い年となる荒井選手、荒木選手というところが、しっかりと、この試合でも結果を残したということで。いやー、なんか感慨深い、広島にとっては感慨深い一日になったんじゃないのかなと思っておりますね。まあ、いろいろ、普段出てない選手がね、アピールしきれた選手、しきれなかった選手、おののいると思いますけど、まあ、第3節に向けてというところもそうですし、まあ、なんといっても、リーグ優勝のために、週末の岩田戦、絶対に勝たなければなりませんので、まずはね、しっかりと休んで、また週末の岩田戦に備えていってほしいのかなと思います。まあ、そんな感じですかね。今回は先ほど本当終わったばかりの ACL2 第2節、東方対サムレッチ広島の試合後感想について喋らせていただきましょう。はい、ということですね、今回は本日行われましたくじキックオフですね。グループステージ第2節、東方対サムレッチ広島の試合後感想について喋らせていただきました。まあ、週末はね、岩田というところもありますし、まあ、この ACL2 に限っては、次節、1位2位争いということで、首位突破をかけたシドニー FC との、まあ、重要な一戦もありますので、シドニーもね、本当に今のところ、9得点、1失点かなということで、もう本当に素晴らしい成績を残しているチームでもありますので、まあ、山場を迎える ACL、そして、
最下境を迎えた残り6節リーグ戦というところもしっかりとね連勝できるように頑張っていってほしいのかなと思います。ということでまた次回の動画でお会いしましょう。今日もお会いしましょう。ではまた。やばいな。